オリンピック開幕直前のリオデジャネイロ市に丸川珠代オリンピック・パラリンピック担当大臣など政府の代表者らが続々と到着しました。施設の運営状況ですとか、テロ対策等がどうなっているのかしっかり確認をしたいと思います。日本時間6日朝に開幕するリオデジャネイロオリンピックを視察するため、今回新たに入閣した丸川オリンピック担当大臣らが先ほど続々と現地に到着しました。丸川大臣は小池百合子新東京都知事について、同じオリンピックの成功という目標に向かって力を合わせていきたいと話した一方で、予算の明確化については都が精査しているのでしっかりと拝見したいとしました。